はい、山本一郎でございます。こんにちは。皆さん、チャンネル登録とコメントをよろしくお願いします。ということでね、マイノートっていうね、ブログサイトでですね、私がこう、聞いていく50代みたいなね、現役で頑張ってる50代の方々とね、この前一緒に飲んだ時の話を書いてですね、非常にこう、多くの反響をいただいてですね、なんでこんなみんな興味持ったんだろうなと思うような感じだったんですよ。まあ、何書いたかっていうと、私は、ね、今50で、まあ、もうすぐ51になるんですけど、同業者のね、こう、会合をこうね、やってたわけですよ。で、それは週刊誌記者の方とかね、まあ、新聞社を辞められて、まあ、ウェブ媒体やってらっしゃる方とか、あとそこからは流れて、証券系の調査会社やってる方とか、あとシンクタンク行ってる方とか、まあ、大体似たような年ですね。49から52歳ぐらいの人たちがわーっと集まってですね、我々ね、団塊ジュニア世代で、こう、人口ボリュームが非常に多くてですね、まあ、何をやるにしてもね、熾烈な競争を強いられてきた世代なんで、まあ、ある意味、戦友的なところが若干あってですね、ただその戦友といってもですね、今になって思うとですね、やっぱこう、なんていうのかな、こう、まあ、氷河期も含めて言うと、誰と俺たち戦ってきたんだっけみたいなことを振り返らなきゃいけない世代なんですよね。要はまあ、例えばいい大学入って、いい、就職先行って、まあ、自分はライターなり新聞記者なりとして頑張って一線で活躍してきたって言ってる人がいたとして、で、俺たちは熾烈な競争に勝ってきたって言って、で、我々が取材している対象は、そういう競争に負けた人たちだったりするわけですね。で、それは我々の世代で特にそうなんですけど、こう、200万人ぐらいの、まあ、年間ね、こういるんですけど、そのうちのやっぱり数パーセントはやっぱり、なんて言ったらいいのかな、こう、なかなかね、社会に受け入れられなくて、まあ、非常にこう、まあ、問題のある形で人生を送ってしまった、かわいそうな人たちっていうのがやっぱりいるわけですよね。で、まあ、失われた、人たちみたいな、まあ、ロスジェネレーションではないけど、まあ、ある意味、まあ、思ったような人生が歩めなかった。で、それが本当半世紀とか経って、まあ、お子さんもいらっしゃらない、親も死んでしまって、天涯孤独みたいな人たちをですね、やっぱり社会現象として追いかけようみたいな話になってですね、我々、勝ったらいいけど、勝った相手がダメになってしまったら、社会全体はむしろ成り立たないんじゃないみたいなことを、まあ、最近になってこう気づいた高校時代が割といるわけですね。まあ、そこら辺はやっぱり、なんて言ったらいいのかな、我々必死になって生きてきたし、頑張ってやってきたから今日があるって、声を高らかにして言いたい気持ち半分、もう半分は、なんでこんな社会になっちゃったんだっけっていう、これ人口の問題だけで済ませてはいけないものなんではないかみたいなことを、まあ、みんな普通思い始めるわけですよね。で、やっぱりこう、うまくいってる50代、うまくいってない50代みたいなもので言うと、途中までうまくいってきた50代っていうのは、まあ、それこそ我々が今、先ほど申し上げた介護をやってたちょうど私は31歳の時なんで、19年ぐらい前ですね。18年ぐらい前ですかね。で、その時に、みんなね、こう、似たような年でメディアで働いてる人たちが集まってね、ウェブから新聞までみんな集まってなんかいろいろやろうよ、みたいな。あと最初、ミクシーがなんかでやってて、120人ぐらい会社いたんですかね、同じような年代の人がね。で、それがまあ、年を経るごとに業界からいなくなったりとか、あと健康崩しちゃったりとか、まあ親の介護で地元帰ったりとか、まあ、いろんな理由でこう、一人抜け、二人抜けっていうなって、まあ最終的には今36人ぐらいしかこういなくなっちゃったと。120人いて、で、日頃連絡取り合いながらもだんだん業界からいなくなる人を考えると、だいたい4分の1か3分の1ぐらいになっちゃったと。で、やっぱりびっくりで。人間ってこんなもんかと。で、もちろん一つの業界にずっと長くいるのが正しいという姿でもないし、昔はともかく今はやっぱり一つの会社勤め上げてなんぼみたいな、それが組織人でしょみたいなことって特にないので、まあ、そういった点で考えると、まあ、それはね、他の業界ってのは、昔のね、業界でやってる人からすると、まあ、俺はちょっとその業界もいいと思ったから別の声で言ったんで、もう関係切るわっていう人も当然いておかしくないんだけれども、でもやっぱり働いてるからには、ある程度人間関係もあることだし、で、まあ、家族ぐるみに付き合ってるのにいるわけだから、まあ、そういう点で言うと、なんて言ったらいいのかな、まあ、あいつ何してんのみたいなことって、どうしても出るわけですよ。で、もちろん、日がな連絡を取り合ってるし、データも交換してるし、お答え意見交換もしてるし、場合によっちゃね、俺はこうも、いや、でも俺はそう思わないみたいな喧嘩になったりとかするんですけど、それはそれとして、一つのソサイティとしてずっと成り立ってきたものはですね、いや、実はっていう話になってくるとですね、まあ、なかなかそれはきついよなというふうに思うんですね。なので、まあ、私なんかはむしろね、こう、割と早い段階から経済的になんとかなって、で、そこからまあ、ある意味、残りは余剰みたいな感じ、余生だみたいな感じでですね、50まで来て、まあ、それこそね、こう、まあ、誰よりも頑張ったっていう話じゃなくて、運が良かったと思うんですよ。
で、その運が良かった人間が生き残ってるっていうことは、まあ自分の中で言うと、自分なりにこう反省するべきことがあって、もうちょっと自分にはやりようあったんじゃないのかなとか、こういうふうになってたらもっと自分こういう人生だったんじゃないかなと思いながらもですね、他の見回してるそのね、同レベルで一生懸命頑張ってきた人たちを見るとですね、やっぱりその、各々その、まあうまくいったりダメだったり、まあいろんな山もあり谷もありながらこう生き残ってる人は、やっぱりそれなりのポジションにこうね、50になるとなってるんですよ。そうすると、その、私なんかは本当に自分の名前で記事書いてたり、こういうね、YouTube とかやってますから、まあそういった点で言うと現場をやってるわけですね。で、現場をやってる50代って本当少ないわけですよ。名前を出してライティングやってる人って本当に少なくなってしまって、まあむしろそのね、どっかの編集部に行って、編集部の特集のね、前線記者やってる人とかいるんですけど、それもまあ一つのね、前線のあり方とか現場のあり方だと思うんですけど、でも自分の名前で勝負できない。だからこう、そういったね、編集部好きで、ちょっと楽度させてもらってるんだみたいなのもいると。で、一方で、そのやっぱウェブ媒体だとか、もしくはその新聞社が作ったそのデジタル部門とかにこうバーッと流れてってですね、まあそこで頑張ってる人たちもいると。もしくはテレビ局にこうバーッと一回そのね、資本の関係で上に行って、まあ結構ね、いい形で局長みたいなことやってる人もいると。まあいろんな形で頑張ってるんだけれども、やっぱみんなこう50代になってくるとですね、働き方が違ってきてですね、まあ人の上に立つとか、もしくはその、まあ、事業自体の思いをするとか、そういう方向にバーッとシフトするんですね。そうすると、自分たちが来たのは現場なんであってね、その、いちいちその記者の給料はいくらで、この取材に関していくらかかって、で、売り上げがいくらでってことを、その、帳尻を計算するような立場ってやっぱ辛いと。早く辞めたいと、みんな言ってるんですね。だからそこら辺の、やっぱ、なんていうかな、その、現場をずっとやってきたからこそ、みんなで繋がっていた人たちがですね、その、現場を離れさせられて、組織の都合で、その、まあ、もちろんね、自分の体調だとかね、そういったものも踏まえて考えて、管理職に回されるってことの恐ろしさみたいなことを、やっぱみんなでこう、口々言ってですね、まあ、楽しかったなというのがあるんですよね。なので、まあそういった点で言うと、やはりそのまあ人間どっかしらでこう消えてくっていうね。で、確かにこう消えてくんだけど、その消えてく中でもその自分はどういうそのね、考えを持ってそのまあ納得してその業界を去ったかみたいなことってやっぱ一人一人に聞いてみたよねみたいなことにはなったんですね。まあそういうのはその、やっぱなんていうかな、プロフェッショナルとしてやってきた人はね、やっぱりこう、肉体的なピークってまあ編集者だと37、8歳、一般の会社さんだと42、3歳っていうのはまあこれはもう人事で分かってることですから、まあそういったところまではバリバリ前線になりながらもだんだんこう現場からいなくなっていって、最終的にはそのまあ、経理行っちゃったりとか、もしくはその事業統括行っちゃったりとか、まあ、場合によっちゃうまく出世して局長になって編集、取締役になったりみたいなこともあるとするならば、まあ、そういった人たちが何を理由にそういう人たちが生き残ったのかっていうところと、あとまあ私みたいにこうずっと自分の足で立ってきて、まあ、いろんなところからご依頼をいただきながら自分なりのこう書き物を続けてくる中で、いつの間にかそっちの方面ではそれなりのポジションに来ちゃったっていう人間もやっぱいるわけなんで、まあ、その点でのこう、まあ、立ち位置の差みたいなものをみんなで見ていくと、結構そのね、立体的にこう世の中が上がってくるのではないのかなというふうには思っていたんですけどね。なので、はい、なんていうのその稼ぎがあるかないかとか、どういう人生を歩んだかっていうところって、最終的にはその人間って、そのある種マラソン的なところがあって、あるタイミングではすごくうまくいった人が、そのうまくいった理由で疲れ果てて、その同じような仕事のペースでアウトして潰れてっちゃったりとか、もしくはその、まあ、編集者なんか特にそうなんですけども、その、まあ、雑誌の、紙の媒体での雑誌は特にそうだったと思うんですけど、やはりその締め切りで、徹夜を連続させて、それが毎月のようにある中で体を壊してしまって、早いタイミングからリタイアしなきゃいけないとか、もしくはまあちょっと何か亡くなった方もね、若くして亡くなってもうた方もいたりとかすると、あいつくたばったかみたいな話になるとですね、まあ、あいつ残念だったねっていうことだけじゃなくて、我々何かできることあったんじゃないのかねみたいな話やっぱなるわけですね。で、その中にはやっぱり自分で命を絶たれた方とかもいたりとかね、もしくはそのまあちょっとね、仕事をパッと離れたらですね、狂っちゃったやつを思えてですね、まあそういったその狂っちゃったやつどうすんだよぐらいの話、前の製造物責任だとか言われてですね、俺関係ないじゃないかみたいなこと言いながらもですね、でもやっぱりもうちょっとつかず離れず、お前何やってんのとか話ができる機会がもっといっぱいあったならばね、ああはならなかったんじゃないのみたいなこと言われて、うん、どうなのかな。ただ、私は私でですね、まあもちろん38歳ぐらいにうちの親父がね、具合悪くなって、まあそこから13年介護だったんですね。で、介護って言っても、まあ途中まではね、在宅でやってたんで、それではそれなりにこうね、夫婦でこうキリキリしながらやってた時期はですね、まあこれはもう常勤の仕事を続けられないなと思ってね、セミリタイヤみたいなことになったんですけれども、まあ、だんだんこうね、施設に行くようになったりとか、まあ、デイケアでね、非常にこう、お世話になっている方とか、まあ、ご一緒させていただいたりとか、まあ、本人もね、そういった形で気が紛れるみたいになると、こう、施設にバーンと行ってね、そこでこう、まあ、楽しくやってるっていうのがあるとですね、我々も気が楽なんですよ。だって、自宅に行ってね、
の徘徊整理とかで汚物処理とかやるじゃないですか。まあやるけど、でもそれはやらざるを得ないからやってたんだけども、でそういうのがそのまあある程度そのお願いできる先が出てくるとですね、まあそうなるとそのようやくそのね、まあ40代真ん中ぐらいからですね、まあ自分の仕事がちゃんともう一回できるようになって、でまああのリタイアは何だったのと思いながら今こう、まあ、めちゃめちゃ徹夜するんですけど、その辺も含めてやっぱりこうまあ人生なんですよね。その人生のコーディネーションの仕方みたいなもので言うと、やっぱりそのまあ結婚してるかとか子供いるかとか自分の健康どうかとか親がどうかとか、あとその経済的にどうかみたいなことでこの生き残ったり消えていったりする中で、やっぱり一番大事なって本人のメンタルだし、あのそこにおいやってる仕事において、まあ、やりがいだけではなくてやっぱりそのまあ幸せを感じられるかどうか、まあある種のそのまあ多幸感というかね、まあそういったものをうまくその稼ぎだける出せる何かがあれば、僕はそれがそのまあ生きてる証としてね、せっかくこの世に生まれてきたからには、まあ、何かしらその社会に対してその自分の貢献、生きた貢献をねできるようなポジションにいるからこそ、次はまた頑張ろうとか、まあ次はもっとうまくやってやろうとか思いながらその試行錯誤して50まで来れるわけですから、まあ、そこら辺のところも踏まえてやっぱりやっていく必要なのかなというふうに思いますね。まあこのチャンネルで昔その話はまあしたことはあるんですけども、やっぱりそのまあ今でも思ってるのはその42、3、まあ、45ぐらい超えたらですね、履歴書を書くような人生になると厳しいよと、いやどこかにお願いしますと言ってね、入れてくださいと言って履歴書を書くような人生になるとですね、やっぱなかなかあのその次がねステップアップだなんだって言ってもやっぱ45を超えてあのまあ体力もそのまあなんていうかな、そのまあものを受け止める感性もですね衰えていく中でですね、自分の力でやっていくっていうことだけじゃない何かをこう求められた時にですね、履歴書書かなきゃいけない、お前の職歴何やねんって聞かれるようなその仕事の取り方っていうのは非常に厳しいのかなと思ったりはするんですけどね。まあそう言いながら自分もね、まあ、大学院にこう、まあ、行ってですね、行くにあたって、自分の履歴書を書くわけですよね。なんか、俺、何やってるんだっけみたいなことを思い返しながらね、なかなか履歴書ね、手触れてキーボード打てなかったですよね。なんかこう、自分の人生の棚卸しは日々やってると思いながらですね、履歴書を書くってなかなか大変だなと思いましたね。だからそのまあ本当はこうまあ40超えてなおその自分の仕事を探さなきゃいけない多くの人たちがその書いている履歴書を一つ取ってもですね、やっぱ人間の浮き沈みみたいなものを感じて、まあわびさびだなというふうに思いますね。はい。まあそんな感じですかね。はい。どうもありがとうございました。失礼します。